上野スタディーズというのはですね、上野がスタディーズするっていうような、そういうものかなと僕はちょっと思ってます。下町っていうアイデンティティはすごく重要なところなので、その辺少し歴史的にちょっと振り返りながら考えてみたいと思います。この人がいなかったら上野は公園にならなかったんですよね。今回はそういうパフォーマーをデザインするってことですよ。今はもう人がバーっていっぱいいて、スタッフ。25年ぶりの今日、だからなんかそういう不思議なつながっていくっていうか、thank you.
何らかの形でこう関係を持つ人たちと仕事をするっていうことをやる以上は、わらしべ長者的に出会った人と何かしていくみたいな。僕から見ると非常に神話的な上野が働いているように見えたんです。出来事の組み合わせのケアみたいなことだと思ってるんですけど、うん、いやー怖い、どうしよう、やばい、渦巻いてるのか、ずっと食べてそのまま。キウイね。タンのキウイね。鍋。はい。いや今聞いてて分かりました。だんだん近づいて。So actually maybe it's interesting to think about why maybe like laughing yoga help us trying to take discuss.And understand and take action together. Yeah. やるの大変だよ。そうなんです。意外とやっぱ。うん、それが重要な。重要なの。これキャンバスで、はい、一応養生でしょ。ああ、そういうこと。10年ぐらい前に今の私たちにとってのリアリティのあるものとは何なのかということについて考えていけたらいいなと思っています。自分が分からないことを考えるためのプロセスとして、僕の中でフィジカルな、まあ何か個人を超えることができる、 maybe free、they have freedom what to show or what to do。 We believe that art can change the world and it's something that you know people always say。